どうも、とある料理屋料理長のピエールです。本日はこちら、今が旬のタラを使って庄内の郷土料理カンダラ汁を作っていきたいと思います。なんだよ、カンダラ汁なんて聞いたこともねえし、田舎臭い料理だなと思ってるそこのあなた、カンダラ汁を侮るなかれ。いいですか？カンダラ汁というのは庄内で古くから食べられている伝統的な郷土料理なんです。もうね、山形県民、特に庄内地方に住んでいる方だったら今や知らない人はいないんじゃないかっていうぐらいのソウルフードなんです。これはね、ローカルな料理として終わらせたくないんですよ。ぜひね、全国の皆様に一度は食べてもらいたい料理なんです。ではね、調理の方に移りたいと思います。それでは本編をどうぞ。はい、じゃあまずね、タラの部位を説明していきたいと思います。はい、まずこちら。見てわかると思うんですけど、タラの身ですね。今日はね、ちょっとサボっちゃいましてね、魚屋にさばいてもらいました。後でこちらは食べやすいサイズにカットしていきます。はい、こちらが頭だとか骨だとかいろいろな部位が入ってます。こういった感じでね、骨の間には血合いが入ってるので、これがね、匂いの原因なんです。なのでね、こちらは洗ってきれいにしていきたいと思います。はい、でこちらもうね、タラの主役とも言うべきものですね。こちらはカンダラ汁にも当然入れます。今日のタラが 4.8 キロ。4.8 キロに対して白子がこれぐらいの大きさですね。結構あるでしょう。これでね、1キロちょっとあるんじゃないかな。今日はね、これ新鮮なのでこのまま使ってもいいんですけれども、ちょっとね、匂いがある時とかは軽く霜降りします。今日はこのまま使っていきたいと思います。じゃん。こちらがね、カンダラ汁の味付けに欠かせない肝ですね。はい、でこちら、じゃん。これなんだかわかりますか？はい、エラと胃袋になってます。これはね、カンダラ汁に入れる人もいるんですけど、ちょっとね、うちは違う使い方をするので、今日はこちらは使いません。エラもね、使いません。部位の説明は以上になります。よし、じゃあまずタラの身をちょっとね、食べやすいサイズにカットしていきたいと思います。このカマもね、使っていくので、タラは捨てるところが本当にないんですよ。タラふくって言われるぐらい、ほとんど食べられる魚なんです。おそらくね、全国のスーパーにもう切り身としてタラはあると思うので、そちらをね、ぜひ使ってください。はい、こんな感じ。よし、じゃあ次はね、この血合いをね、洗っていきたいと思います。見えます？この血合いをね、取るか取らないかで味の質がね、全然変わってくるんですよ。生臭いカンダラ汁なんてね、食べれたもんじゃないんでね、ここの処理は本当に重要です。これがタラの口なんですよ。口。タラのね、歯って結構尖ってて、これを口に入れると怪我する恐れがあるので、うちは入れてないです。で、こういう血合いをね、たわしとか使っちゃってください。細かいのはね、取れなかったりするんで、指で取れるとかは指で取ると。はい、こんな感じです。綺麗になったよ。ほら、血がほとんどなくなりました。はい、で次、白子。これもね、食べやすいサイズにカットしていきます。こういうね、緑色のところ、ここはね、苦玉って言ってちょっと苦いので、ここは使わないでください。なるべく使わないように。こんぐらいかな。1人前。3。はい、こんな感じです。はい、こんな感じかな。だいたい1本から30個ぐらい取れたから、まあ30人前かな。1本から30人前計算ですね。はい、次はね、肝を茹でていきたいと思います。さあ、じゃあ茹でていきましょう。はい、火をつけるものはいつものプラズマライター。もうすぐ作るんだったら生のままでもいいんですけどね。はい、でこちらね、先ほど話した胃袋。こちらは違う料理でね、使いますので、今回は使いません。ただね、いつでも使えるようにこれもお湯で茹でておきます。はい、というわけでここからはアフレコでお送りしたいと思います。まずはね、この肝一口大に切っております。これをね、カンダラ汁の中に入れると入れないじゃ全く味が変わりますので、ぜひともこれはね、入れていただきたいですね。やっぱり入れることによってタラのですね、コクというのが非常に出ますので、ぜひね、お試しください。さあ、次はね、ようやくここからカンダラ汁を作ってまいりたいと思います。はい、
まあね、見ていただければわかると思うんですけども、タラの身ですね。そしてこちらが腹。はい。で、先ほどの肝。はい。そしてこちらが白子になります。はい。で、白子はね、すぐに火が入りますので、ひとまず白子以外のものを入れて、そして味付けをしてですね、最後仕上げる直前に白子を入れて、そして完成になります。はい。ではこちらの白子はね、後ほどまで取っておくことにいたします。はい。あとね、昆布をね、ちょっとこう一かけら入れると少し上品な味わいになりますのでね。まあ入れない方は入れてみてください。入れなくても全然 OK ですけどね。はい。で、今回はね、4人前ぐらいを、想定して作っております。まずね、水を6合入れました。だいたい 1200ml ぐらいですね。そして一度沸くまで待ちます。はい。で、こちらに料理酒を一回し入れます。料理酒を入れる役割はですね、魚の臭みを取ってですね、ちょっと味をまろやかにするって形です。あとは沸くまでひたすら待ちましょう。入ったー。もう一回。ダンクはダメだぞ。お、高っ。はい、沸いてきましたね。そうですね。この時点で昆布を取り出してください。そしてアクを取っていきます。このね、アクを取る作業を怠るとですね、魚の臭みが残ってしまったりして、せっかくのね、美味しい料理が台無しになってしまいますので、ここはしっかり取りましょう。はい。そして味噌をですね、1200の水に対して約1割、120g ぐらい入れてください。さあ、じゃあこの段階でね、ちょっと一回味見をしてみたいと思います。うまい！いやー、安定のうまさですね。ほんと、カンダラ汁大好きなんですよ。はい。じゃあね、ちょっと薬味を切っていきましょう。まずね、ネギ。うちの店は白髪ネギにしていますけれども、まあ、斜め切りでも、どんな切り方でも結構です。あとね、豆腐を入れてください。豆腐の切り方もね、もうこれはお好みなので、お好きなように切ってください。はい、準備万端です。はい、じゃあ仕上げに参りましょう。基本的には味噌汁は沸かしてはダメって言われるんですけども、このカンダラ汁に関しては気にせずグツグツに沸かしてください。もうね、ぬるいカンダラ汁って本当に美味しくないので、まずね、グッツグツに沸かしてください。そして最後に白子を投入して、ネギと岩のりを乗せて、熱々のうちに食べてください。いいですか？もう一回言いますよ。熱々のうちに食べることがカンダラ汁を美味しく食べる重要なコツです。さあ、というわけで本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。カンダラ汁ね、冬のこの時期、ここ、地元庄内に来ていただければ、どこのお店でも食べれるかと思いますので、ぜひぜひ遊びにいらしてください。それではまた次回お会いしましょう。おーす